皆さん、値引きは気になりますか？私は気になります。値引きするにあたって重要な季節になってきましたので、これまでの私の経験をまとめていきたいと思います。それでは行きましょう。ということで皆さん、いつもご視聴いただきありがとうございます。もしチャンネル登録されてない方は、よろしければ登録の方もお願いいたします。そしてですね、今回は私も好きな話題ということで、値引きについてお話ししていきたいと思います。今ちょうど映しているのはレクサスの新型 RX ですけれども、レクサスについては値引きは関係ないメーカーと言ってもいいですけれども、それ以外のメーカーにとってはですね、車を買うときにいかに値引きして納得した値段でいい車に巡り合えるかというのは結構大切なことなんじゃないかなと私は思っていますので、私の経験に基づいてですね、ポイントをご紹介していきたいと思います。値引きについては以前まとめた動画もありますけれども、それを最新にアップデートしながらご紹介していきたいと思います。はい。まずですね、この値引きについて一番入り口として重要なところはですね、値引きはミッションだと私は思っています。安く買えたらいいなとか、たまたまいい在庫に巡り合えたとか、そういうことではなくてですね、作戦を立てて戦略的にディーラーに行って欲しい車を買っていくというところをやりきっていただくと、そのミッションであるというふうに捉えていただくのがやっぱりいいんじゃないかなと思います。では早速私の実体験から値引きのポイントを5つご紹介していきたいと思います。まず早速1つ目はですね、時期ですね。そしてこの時期がいつかということですけれども、ズバリ今からです。この12月から3月の下期が狙い目ですね。特に輸入車で言えば12月、日本車で言えば3月。これは間違いありませんので、この時期に新車登録できるように見定めて買っていくというのが一番大事になると思います。そして今現時点でのポイントは、半導体の供給不足が落ち着いてですね、新車がどんどん買えるようになってきていますので、一昔前の新車いつでも買えないので、いつ買っても値引きは関係ないという状況から変わってきてるんですね。新車が買えるようになったので、各メーカーの競争が復活してきています。ですので、値引きについてもより前よりできるような状態になっているという認識を持っていただいていいと思います。そしてポイントの2つ目は、これはもう鉄板ですけれども、ライバルメーカーを出すということですね。新車が買えるようになってきたことで、メーカー同士の競争が激しくなっていますので、競合メーカー、競合車種を出すことで、より有効に交渉を進められると思います。具体例で言うと、メルセデス・ベンツには BMW、アウディにはボルボ、そしてスバルにはマツダといった感じでメーカー同士を競合させるのは有効ですけれども、もう一歩突っ込んでですね、ライバルの車種まできちんと出すのが重要です。例えばメルセデスを検討しているときに BMW を競合させようとして、 BMW 気になってるんですよねというだけではやはりこの人本当に検討しているのかなとなりますので、メルセデスの GLA を考えているんだけれども BMW の X1 と迷っていると。そして X1 はこの前見学試乗してすごく良かったけれども本命は GLA なんですというようにメルセデスの営業マンに伝えると、そういうことが重要ですね。ここでポイントとなるのは、本当はメルセデスの GLA とスバルのレボーグを迷っていると。価格帯もコンセプトも違うんですけれども、そういったことを言ったときに、これはですね、ライバル関係ではないので、競合にならないんですね。なので、あえて検討していなくても、メルセデスを出すときには BMW の名前を出すというのが重要になります。ここは戦略ですね。そして、ポイントの3つ目はですね、新車在庫を狙う。これです。特に輸入車であれば、本国から船で持ってくるときに時間がかかるわけですね。そして先ほど言ったように、値引きの狙い目は輸入車であれば12月だということなので、この11月末から12月の頭で注文して、12月登録を
年内登録をしようと思ったらですね、もう国内にプールされている新車在庫を狙わざるを得ないんですね。そしてメーカーとしても国内にある新車在庫は年内にさばきたいと思ってるんですね。これはですね、年を超えるとモデルイヤーが変わってですね、古い在庫になってしまうので、なるべく年内に売り切りたいというのがありますので、そういったタイミングとメーカー側の希望が一致することで最大値引きを引き出すきっかけになるということがあります。ですので、皆さんの中で買う意思が決まっていればですね、この時期にディーラーに行った時にすぐに納車していただける車はありますかというふうに話をしていってください。そうすることでディーラー営業マンもですね、この人はすぐに買ってくれるから今月中に登録できるぞというふうにスイッチが入るわけですね。これが重要です。続いて4つ目のポイントはですね、家族を引き合いに出すということですね。これはもう使われている方いるかもしれませんけれども、自分は買いたい。もう営業マンと話を進めて決めたと。そして最後に家族に相談したり確認したら反対されたとか、もう少し値段を相談できないかと言われたということで、ダメ押しの交渉材料として使うんですね。こうすることで、より有利に話を進められると思います。ただ気をつけたいのは、これは本当にプラスアルファぐらいのことですので、あまり家族がって言ってしまうと、この人は本当にこの車欲しいのかなというふうに営業マンが思いますので、あくまでですね、私はもう決めていると言った主軸は崩さないようにしてください。その上でプラスアルファとして話すというように位置づけるといいと思います。はい。そして一番大事なポイントの5つ目ですね。これは絶対に大事です。それはですね、営業マンを味方につけるということですね。これは何を言ってるかと言いますと、営業マンも人であり、営業マンも仕事をしていますよね。その営業マンに対して、いきなり値引きしろとか、いきなりいくらになりますかといった話をしてもですね、この人は何を言ってるんだろうかというふうになってですね、味方になってくれないんですね。ですので、車が気に入っているこのメーカーが好きだと、そして営業マンとしてあなたと交渉をしていきたいです。あなたと一緒に車を買いたいですというように賢く味方につけてください。そしてメーカーで迷っているものがあるとするならば、このメーカーのこの車種が気になっていて、ですけど本当に買いたいのはこっちだと思っているので、ぜひ相談に乗ってくださいと。そして値引きや対応に満足いくのが出てくれば買いたいと思いますと素直に伝えてください。そうすることで営業マンもですね、この人はちゃんと対応すれば買ってくれる人だ、頑張ろうって思うわけですね。はい、ということで今回は値引きのポイント5つについてご紹介してきました。これからですね、値引きチャンスが増えてくる時期だと思いますので、皆さんも納得のいく値段でいい車を買っていってください。最後に注意点ですけれども、営業マンがですね、最大値引きを出すということはですね、上司、店長、エリアマネージャーといったところまで相談するケースもありますので、向こうが誠意を見せてくれたならば、こちらもきちんと買いますということで、誠意を見せることがやはり大切かなと思いますので、いい車ライフに向けてですね、そちらの方もよろしくお願いします。それでは今回もご視聴いただきありがとうございました。よろしければチャンネル登録もお願いいたします。皆さんも良いカーライフを。